杉並木11番線から発車をいたします。3号高萩行きです。 Set align with JR East. The next departure from track number 9 will be the 150 bound for Hanami. この列車は10号です。前より10号車、9号車、順で一番後ろが1号車です。グリーン車は5号車です。この列車は全車指定席で、ご乗車には乗車券の他に指定席特急券が必要です。まもなく9番線に東駅列車が参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。この列車は10号です。折り返し13時45分発特急日立15号いわき行きとなります。9番線ご注意ください。東駅の前の電車到着いたします。折り返し13時45分発特急日立15号いわき行きとなる車両です。折り返しの電車となります。ご利用のお客様をお積みになりますと、車内の点検整備のため一旦扉を閉めさせていただきます。特急日立15号いわき行きご利用のお客様、しばらくお待ちください。写真撮影をされるお客様、黄色い点字ブロックに下がってお願いをいたします。電車入ります。黄色い点字ブロックへお下がりください。写真撮影のお客様ご協力お願いいたします。安全のため黄色い点字ブロックへお下がりください。
せよ。ホーム上は走らないでください。ホーム上は走らないでください。お客様のマナー講座にご協力をお願いいたします。写真撮影をされるお客様、黄色い点字ブロックは踏まずに撮影を行ってください。踏まずに撮影を行ってください。ご協力をお願いいたします。黄色い点字ブロック内側までお下がりください。まもなく4番線に各駅停車南船橋行きが参ります。4番線は南船橋行き到着をいたします。4番線は南船橋行き到着をいたします。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。4番線南船橋行き到着です。お下がりください。黄色い点字ブロック内側までお下がってください。お願いいたします。船橋行きが参ります。電車が到着してます。ご注意ください。
車5号車です。この列車の停車駅は西大井。まもなく5番線に湘南新宿ライン横須賀線直通普通逗子行きが参ります。危ないですから黄色い電池の横でお下がりください。海線新木場行きおりましたおなめ号5番線でお待ちください。9時31分発新木場行きございます。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。5番線逗子行きドア閉まります。ご注意ください。まもなく5番線に臨海線直通各駅停車新木場行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。6番線列車発車しております。6番線ご注意ください。列車発車しております。新木場 through service to the Ninkai line will soon arrive on track number 5. For your safety, please stand behind the yellow line. この電車は4つのは10両です。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。6番線列車発車しております。6番線ご注意ください。列車発車しております。新木場 through service to the Ninkai line will soon arrive on track number 5. For your safety, please stand behind the yellow line. この電車は4つドア10両です。5
けなんかなって。車は折り返し5時29分この列車は折り返し
月線横川行き必要電車5番乗り場から23両ずつ、4号線前橋行き必要電車7番乗り場から28両ずつです。